デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このセクションでは、Dyson SV12のトリガーを交換するための手順を説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そして清掃用の布です。最初に、バッテリーを取り外します。これは安全のために非常に重要です。バッテリーのロックを外し、慎重に取り外します。次に、トリガーを固定しているネジを外します。プラスドライバーを使って、トリガーの両側にあるネジを外します。この時、ネジをなくさないように注意してください。ネジを外したら、トリガーを優しく引き抜きます。ここで、内部のクリーニングも行うことをお勧めします。内部にホコリやゴミが溜まっている場合があるので、清掃用の布を使ってきれいにしましょう。新しいトリガーを取り付ける前に、部品が正しい位置にあることを確認してください。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門の技術者があなたの元に来て、交換を行うことができます。新しいトリガーを取り付ける際、元の位置にしっかりと固定されていることを確認し、トルクスドライバーを使用してネジを締めます。この時、過度に締めすぎないように注意してください。すべてが正しく取り付けられたら、バッテリーを再度取り付けます。バッテリーをしっかりとロックし、掃除機をテストして動作を確認しましょう。修理前の見積もり提供を考慮することも良いアイデアです。これにより、事前にコストを把握できます。トリガーの交換が完了したら、掃除機の性能が向上したことを実感できるでしょう。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。